2016年4月13日、韓国聯合ニュースなどによると、今月8日に韓国に入国したアラブ首長国連邦国籍の女性が、韓国の病院で中等呼吸器症候群、MERS の疑いがあると診断されたことが確認された。韓国疾病管理本部によると、女性は13日未明に高熱の症状を訴え、ソウル市内のカンブクサムスン病院の救急センターで MERS の疑いがあると診断を受けた。病院側は午前2時過ぎ、疾病管理本部コールセンターにこの事実を通報したが、肝心の患者一行は診断結果が出る前に病院を離れてしまい、一時行方がわからなくなった。その後、同本部は警察の協力を得て女性らが滞在していた宿泊施設を訪ね、午前6時ごろに身柄を確保、国立中央医療院に運び、検査の準備を進めている。MERS の疑いのある患者が発生した場合、保健所が患者を移送するまで必要に応じて患者を隔離するなどの措置が求められるが、関係者によると、女性は隔離されるのを恐れ、逃げたものと確認されたという。この報道に、韓国のネットユーザーは、次のようなコメントを寄せている。韓国は MERS で10万人が犠牲になったとしても1ヶ月もしたら元通りだ。空港で無事に入国できたことからしても何一つ変わってないことがわかる。発熱センサーは動いてたのか。 MERS らしいと分かって医者も看護師も逃げ出したとか。2年連続で地獄の扉が開くんじゃないだろうな。また適当に診察して返しちゃったの。2時、3時間線だってあるのに、この人が乗った飛行機や泊まった宿、交通機関、救急センターはどうするんだろう。それにしても具合が悪いなら海外に出かけるのは考えよう。他の国に病気を持ち込んでおいて隔離が嫌だから逃げたって迷惑な話だな。MERS の次は自家熱、そして再び MERS、 不安でたまらない。1年ぶりだ。またか。国が荒れ地になるんじゃないかな。皆さん、ラクダに近づかないように。ラクダ肉も食べてはいけません。そして手をよく洗えば大丈夫です。